くれ。父親と赤子が互いに身を寄せ合って、毒の力だ。いつまで待たせる気だ。駅ある話を聞き出せたかもしれん。あまりせいて殺すな。十分聞いた。嘘ばかりとは何を聞いた。気にすんな。それより補給船だ。船はひそやかに奪うと仲間に伝えろ。損傷した船では戦船に近づく前に偽り者だと見破られる。おい、そう怖い顔すんな。傷一つつけずに乗っ取ってやるよ。少し休め。船が来るまでな。来たぞ。まず小舟を奪い、それから補給船を借りよう。霧も味方になる。姿を見られることもなくなるだろう。出立だ。そろそろ毒は消えたか。触りにはならんぞ。それを知りたいのか。違う、幻を見ると言ったな。忘れたい過去のな。帰り地で自慢の袴が汚れたとか。それも忘れたいなあ。お侍様、あんたにとって一番悪しきことは何だった。共に戦場に立った父上の死。すまねえ。お主が知る由もないことだ。いつも通りだ。ちゃっと殺せ。浜を奪ったぞ。船に乗れ。
まずい。霧が晴れたら俺たちだと悟られる。大筒だ！隠れろ！どこかに身を隠せ！下がれ！ならん！俺が兵器を破壊してこよう。コッパにされるだけだぞ。行ってこい。侍の力量を見せてみろ。てめえら逃げろ。頭を上げるな。おお、正体は知られておる。海賊の罠に飛び込むか。幻め。己が死んだ時、海賊は父を殺す前に発した言葉を告げるだろうか。何であったかの。知っておるだろう。忘れたか。お前は死ぬのが衆生のためだ。黙れ。子供に手を貸すとはな。父を救えなかったのは弱さゆえか。俺の咎ではない。さあ敵！
中張ろう。よし。随分と遅いから死んだかと思った。休ませてやろうと思っただけだ。お優しいね。何を言いたい。仲間になったのかと思ったが、切り合いたいようにも見えるぞ。やることがあるだろう。後にしてくれ。では後ほど話そう。行く手は猛虎の戦船。俺たちの策が見抜かれないよう祈っとけ。祈りだけでは足りん。戦船が見えたら立ちどころに隠れろ。空の船ならそりゃ怪しまれないよな。大筒を撃たれることなく戦船に近づけるはず。船で猛虎を待つぞ。そいつらを倒して全ての火薬に火をつければ戦船は木図になるか。口だけじゃないといいがな。思ったよりでかいな。見つかるぞ。今やるしかねえ。まだだ。待て。かかれ。猛虎兵は海に叩き落としやれ。次は息を取り戻す。そしていつかこの因果を。
つ。よくやったな。負荷も喜ぶことだろう。いや、俺たち生きがを剥がされる。どういうことだ。知りたいか、堺陣。この名を一度叫ぶだけで隠れ家の連中は列をなしてあんたをなぶり殺しに来るぞ。やってみろ。俺は身を守るのみ。これこそ大鷹の狙い。我らが手を結べば大敵となる。共討ちさせようとしているのだ。嘘だね。誰に聞かされた。拷問した猛虎兵か。全て大鷹の思惑だ。侍なんぞを信じちまったばっかりに。俺はここで育った。ここで泳ぎを覚えて、ここの家を山ほど建てた。妻を笑わかそうとして落ちて腕を折ったこともあった。嫁が。昔な、腹のこと死んじまって深と一緒に埋めた。ここは故郷、こいつらは家族だ。だけどあの人きりの息子を連れたことを知られたら、きっと誰も許しちゃくれない。切られてカニの飯になる。秘密にすればよい。我ら二人だけの。そうするしかないな。今日のことは猛虎にとって痛で、手を結べば息を救えるのだ。ここでくじけてはならん。その口ぶり、まさに侍だ。俺はこれから深に会ってくる。後でよれ、きっと礼を言いたいはずだからな。どうであろうな。抜かるなよ。口を滑らすな。あんたも槍川の陣。試合場が待ってるぞ。腕が足りん証だ。太刀は戦にのみ使う。お主には木刀で十分。木刀で人を突き殺したことがある。13の頃だったな。それは自慢なのか。それ以来大勢を倒してきた。過去は聞き飽きた。今の力を示せ。一刀と甲斐の勝負。突き殺してやるよ。刀比べの始まりだ。まずはこいつ一刀対するは、荒くれの海賊甲斐。殴っても蹴っても許される。先に5点取った方が勝利だ。始め。双方下がれ。甲斐に1点。分かれ。後ろへ。一刀に1点。始め。待て、離れろ。一刀に1点。始め。分かれ。後ろへ。甲斐に1点。始め。ダメ。双方下がれ。甲斐に1点。始め。分かれ。後ろへ。一刀に1点。始め。勝ったのは一刀。運が良かったな。
あれはいい策だな。お願いがあるんだよ。私に勝たせてくれ。子供が9人もいて、夫が病なんだ。褒美が欲しい。これが生業では？油売りだよ。みんな仕事だったからね。戦いに慣れてるだけ。頼むよ。8人の子が腹を空かせて待ってるんだ。9人だと聞いたが。気づかれたか。じゃあ、あんたを潰すしかないね。一刀と竹の勝負。私に従えばよかったのに。刀比べの始まりだ。まずはこいつ一刀。対するは知能は9度竹。殴っても蹴っても許される。先に5点取った方が勝利だ。ベッ、分かれ。後ろへ竹に1点。始め。待て、離れろ。一刀に1点。始め。やめ。後方下がれ。竹に1点。始め。待て、離れろ。一刀に1点。始め。やめ。後方下がれ。一刀に1点。始め。離れろ。竹に一点。始め。やめ。後方下がれ。一刀に一点。始め。分かれ。後ろへ竹に一点。一刀。ずるしたね。私が負けるなんて。少しでいいから。戦いの中にこそ安らぎがある。かようなところに僧がいると。これも修行の一つだ。自暴が海賊に襲われた折、私は鉢で奴らを殺めてしまった。不摂政の会を破ったか。ああ、しかし悟りに近づけた気がした。戦ってくれ。あの光をまた見たい。一刀と王安の勝負。光栄の極み。刀比べの始まりだ。まずはこいつ一刀。対するは赤い層王安。殴っても蹴っても許される。先に5点取った方が勝利だ。はじめ。待て、離れろ。王安に一点。はじめ。やめ。後方下がれ。待て、離れろ。一刀
はい。被害のほどを見せてもらったぞ。だがそれもここまでだ。あいつを見てるようだ。誰かに似ておるか。息子だ。もし生きていればあんたほどの年だ。身内を失う辛さはよくわかる。息では普通さ。息子と釣りをしてたら賊に襲われてな。なんとか釣り竿で懲らしめたが、海は血の赤で染まってた。その色がとても綺麗でな。怒りと悔いをここで晴らしたいようだな。あんたも同じだろう。だが勝つのはどちらかだ。一刀とミサオの勝負。血の色を見せろ。刀比べの始まりだ。まずはこいつ一刀。対するは赤き漁師ミサオ。殴っても蹴っても許される。先に5点取った方が勝利だ。はじめ。ダメ。後方下がれ。ミサオに1点。はじめ。待て。離れろ。一刀に1点。はじめ。後ろへ。ミサオに1点。はじめ。ダメ。後方下がれ。ミサオに1点。はじめ。チッチッ。息子と戦ったかのようだ。これが終わったら東の岩場に来てくれ。そこで赤い染め物を売ってるんだ。剣の達人にふさわしい色さ。一刀、あっぱれだ。腕があるとは思ってたが、ミサオを倒すと。負荷が認めたのも頷ける。褒美を忘れるな。忘れちゃないさ。一刀よくやったな。